キンスープを作ります。だしの効いたとても美味しいスープです。材料はこちらです。こちらのマカロニですが、セモリの粉でできた細かくて小さいものを使います。もしこちらがなかったら、前の日に作ったご飯を使っても結構です。